切れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせアチシは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証、アチシ、アチシ泣かない。じゃあな。あ、とどめは刺すのかよ。エポール。抵抗しても無駄だ。どうせこの広場も4時半に吹き飛んじまう。お前らみてえのもまとめて吹き飛ばすためにある場所からここを砲撃する予定なんだよ。あの男ならやってもおかしくない。砲撃手を探して砲撃を止めなきゃ。
攻撃するなら高い位置からのはずだ。高い建物の近くに怪しい奴がいねえか探すぞ。サム、トール、悪いけど、サーの命令、念には念を。サンソン、サン、トール、サンソン、サン、トール、サンソン、サン、トール。あの男、もしかして砲撃手じゃない？おーい、怪しい奴がいたぞ、こっちだ。今すぐ攻撃手の場所を教えろ。ここから見える建物の中じゃねえかと。場所を考えれば分かるんじゃねえかと。サン、トール、ソン、ソン、サン、ヒョウ、キン、ダマ、どっと攻撃士の場所を教えなさいよ。貴様らだって何度も目にしてる。どういう場所だよ。攻撃士はどこにいるの？答えて。一番高い建物の上だって聞いたぞ。ソンソン、サン、トール、ソンソン、サン、トール。怪しいぞ。サン、トール、ヒョウ、キン、ダマ。サン、トール、シシ、ソン、ソン、サン、トール、ソン、ソン、サン、トール。急がねえと、ここが吹っ飛んじゃうんだ。早く攻撃手の場所を教えてくれよ。ち、貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。あー、助かった。ありがとう。サン、ここに怪しい奴がいるぞ。サン、トール、サン、トール、サン、トール。てめえ、この広場を狙ってる砲撃手ってのはどこにいる。
に一番高い建物の上だって聞いたぞ。サン、トル、ソン、ソン、サン、トル。邪魔しないで、殺しかねないよ。この感覚を待ってた。サン、トル、シュッ、ソン、ソン、サン、トル、シュッ、ソン、ソン、ソン、サン、トル、シュッ、ソン、ソン、三刀流奥義、三流世界、時間がねえ、急ぐぞ、サン、トル、シュッ、ソン、ソン、うわサン、トル、シュッ、ソン、ソン、ヒョウ、チッ、ナバーサン、トル、シュッ、ソン、ソン、サン、チッ、サン、トル、シュッ、ソン、ソン、サン、トル、思ったよりやるね。今は聞いてある。三刀流奥義、三刀流世界、三刀流、三刀流、ソンソン。おい、もう間に合わねえぞ。早く見つけねえと。Come on!
攻撃を止められなかった。先導されて戦いがどんどん広がってる。だけど止めるわ。まずはバロックワークスを倒しましょう。お姫様たちが来たみたい。諦めの悪い奴らだ。あの大砲を奪えりゃ俺が敵を一網打尽にしてやるのによ。数が多いな。こいつは苦労しそうだ。ミスターゼロ、行きましょう。そうだな。クソどもを見下すのも飽きてきたところだ。敵はまだまだいる。早く片付けるぞ。
チンダブラこの感覚を待ってたニコリだけサンドルシシソンソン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 この最強の腕見せてやる。ドルじゃねえか。俺が相手する。仕方ねえ。もう片方は俺が引き受けた。ソンソン。サム。トロ。こんなヘラチョコ克服に苦戦なんて。冗談じゃないよ。
ふざけた野郎にここまで手こずるとは。これで戦いの勢いが少しでも弱まれば。剣士と名乗るやつに傷一つつけられたことはない。お前の過去は知らない。そういう思い出話はアルバムにでもしまっときな。何でも楽しいやろだぞ。お互い様だ。サム、サム、抵抗しても無駄だ。どうせこの広場を4時半に吹き飛んじまう。お前らみてえのもまとめて吹き飛ばすためにある場所からここを砲撃する予定なんだよ。あの男ならやってもおかしくない。砲撃手を探して砲撃を止めなきゃ。砲撃するなら高い位置からのはずだ。高い建物の近くに怪しい奴がいねえか探すぞ。サム、トーリー、サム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 、トーリー、サム、あ
悪いけど、サーン、念には念をと。サーン、ドリン、サーン、サーン、サーン、ドリン、サーン、サーン、サーン、ドリン、サーン、サーン。今すぐ砲撃手の場所を教えろ。ここから見える建物の中じゃねえかと。あの男、もしかして砲撃手じゃない？サン、おーい、怪しい奴がいたぞ。こっちだ。サン、サン、サン。場所を教えなさいよ。ち、貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。考えればわかるんじゃねえかと。サン、ドリン、ソン、ソン、サン、ドリン、ソン、ソン、サン、ドリン、ソン、ソン。攻撃されたらあなたたちも死ぬのよ。場所を教えて。階段を登らなきゃならねえ高いところだぜ。チップダバー。怪しいぞ。攻撃手はどこにいるの？答えて。一番高い建物の上だって聞いたぞ。しないで、殺しかねないわ。急がねえと、ここが吹っ飛んじゃうんだ。早く砲撃手の場所を教えてくれよ。貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。トルソンソン、どれだけ三刀流奥義、三天世界、行くサン、ドリー、ソンソン、サン、ドリー、ヒョウ、チンダバー、サン、ドリー、ソンソン、サン、思ったよりやるよ。今引いてあげる。
ここに怪しい奴がいるぞ。てめえ、この広場を狙ってる砲撃手ってのはどこにいる？一番高い建物の上だって聞いたぞ。分かった、あそこ以外考えられない。何度も見ていたはずなのに盲点だった。砲撃手は間違いなくあの時計台の中にいるわ。こいつがポーネグリフか？ニコ・ロビン、奇妙というか何というか、解読はできたのか？ええ、アラバスタのどこかに眠ってるはずの兵器、それを手に入れてこの地に最高の軍事国家を築く。そのために内乱を扇動し国の乗っ取りを狙った。さあ読んでみせろ。世界最悪の軍事力、古代兵器プルトンはどこにある？記されていないわ。ここには歴史しか記されていない。何？プルトンなんて言葉は一言も出てこなかった。そうか、残念だ。お前は優秀なパートナーだったが、ここで殺すとしよう。ポーネグリフのある場所へお前を連れて行けば、兵器の情報は俺に譲る、そういう協定だった。しかし最後にお前は公約を破った。
この国のポネグリフはプルトンの手がかりすら示さねえ。あなたがそういう行動に出るなら私にも考えがある。ワニはどこだ、ぶっ飛ばしてやるぞあいつ。あの奥、ワニっぽいな。水をかぶれ、ナイフも刺さるでしょう。避けた、どこへ。すべてを許そう、ニコロビン。なぜなら俺は花から誰一人信用しちゃいねえからさ。なぜ生きてるんだ。何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。まだ返してもらってねえからな。お前が奪った国を。おかしなことを言うやつだ。国はこれからもらうのさ。俺たちがここに来た時にはもうとっくになかったぜ。あいつの国なんて、ここが本当にあいつの国ならもっと笑ってられるはずだ。行くぞ。お前の目的はこの国にはねえはずだ。他人の目的のために死んでどうするの。リビは人には死ぬなって言うせんだ。自分は一番に命を捨てて人を助けようとする。なか、厄介者を見捨てちまえばいいぞ。俺は死なせたくねえから。仲間だろうが。どうあれ、俺をぶちのめしたいらしいな。でもお前を目障りな敵と認めよう。
さねえとヤバそうだな。壊れた柱から水が出たぞ。もしかしたら他の柱も。無駄だ。死闘の末、ルフィはクロコダイルを撃破し、バロックワークスは壊滅。アラバスタの反乱は麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに船は無事だと連絡が入る。その相手は敵として戦ったミスター2ボンクレーだった。ダチだからよ。さらにミスター2はビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に自らおとりとなって海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。男の道をそれるとも、女の道をそれるとも、踏み外せぬは人の道。散らばもろとも誠の空に咲かせてみせよう。オオカマウェイ。ボンちゃん、俺たちおめえらのこと絶対忘れねえからな。一方ビビは一味と共に後悔を続けるか、
それとも国に残り王女として生きていくか、一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビは、クロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。少しだけ冒険をしました。それは暗い海を渡る絶望を探す旅でした。暗い暗い嵐の中で一隻の船に会いました。船は私の背中を押してこう言います。お前にはあの光が見えないのか。海に逆らわず、しかし船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして指を指します。見ろ、光があった。歴史はやがてこれを幻と呼ぶけれど、私にはそれだけが真実。そしてみんなービビー、ほら来たビビー。船を戻そう、急げ。ビビちゃん、海軍もそこまで来てるぞ。お別れを言いに来たの。今なんて。私一緒にはいけません。今まで本当にありがとう。冒険はまだしたいけど、私はやっぱりこの国を愛してるから、だからいけません。そっか、私は印なら罰がいい。なんで、海賊だろ。でもあれ本来相手への死を意味するんだぞ。いいんだ、罰がいいな。ビビかっこいいもんな。うん、私もそれがいい。なんでもいいから書けよ、本題はそこじゃねえんだ。これでよし。私はここに残るけど、いつかまた会えたらもう一度仲間と呼んでくれますか。いつまでも仲…バカ、返事しちゃダメ。海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠付けたら、ビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。シュッ！